内部告発をしていたにもかかわらず懲戒処分をしたこと、元局長さんが死亡するということが起きました。斉藤知事とか最大50人ぐらいをですね、証人として尋問しようとしています。島木さん、今日はよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。兵庫県知事への内部告発問題が波紋を呼んでますね。そうですね、この問題の一番最初の発端は3月の中旬頃に、元西播磨県民局長という兵庫県の幹部の人が、斉藤元彦知事とか県幹部たちが、不正をしてたんじゃないか、特に知事が、パワハラをしてたんじゃないかとか、いろんな人からおねだりをして贈答品もらってたんじゃないかっていう7つの疑惑について文書を作って、一部の報道機関とか県会議員とかに配布してたっていうのが最初の発端なんですけども、でその後県がこの情報を同じく入手しまして、その元局長さんの退職人事を取り消すっていう、そして知事は彼のやった行為は嘘800だとか言って強い口調で批判するっていうところがまず問題の始まりです。でその後、元局長さんは、この問題出した文書を、広域通報という形で、内部告発を正式にするんですけれども、県の方は、元局長さんを停職3ヶ月の懲戒処分にするというふうな結論を出しました。その後の事態が大きく動いたのが7月の上旬なんですけれども、この元局長さんが死亡するということが起きました。その後、この一連の問題の責任を取る形で、副知事が辞職を表明するというふうな事態まで発展しまして、斉藤知事はまだ1期目の途中なんですけれども、前回のその知事選で応援してもらったその自民党からも辞職した方がいいのではないかということで、道義的責任を取って辞任を求める声というのが県庁の内外から今高まっているというのが現状です。その兵庫県の斉藤知事自身は告発文書にどのように対応しているんでしょうか。はい、3月の下旬に会見を開いて、この文書を作った元局長についてですね、業務時間中に嘘800含めて文書を作って流す行為は公務員としては失格というかなり強い口調で批判しました。で、この文書については、これまで何度も彼は会見で説明してるんですけど、いずれも確信部分が事実ではないということで、否定しています。ただこの後嘘800という発言はちょっと表現が行き過ぎていたということで、反省しているとは言っているんですけれども、元局長がその4月にですね、広域通報という形で正式に内部告発をしていたにもかかわらず停職3ヶ月という懲戒処分をしたこと、それから停職3ヶ月っていう懲戒処分は重いのではないかというふうな声がありますけれども、これについてもやはり事実でない部分が多く含まれているということで、撤回するつもりはないという考えを示していまして、今のところ辞任する考えもなく、業務を続けていくことが自分の責任の取り方だというふうに話しています。その議会の中に設置された百条委員会っていうのはどういったものなんでしょうか。はい、これは地方自治法100条に書かれているので百条委員会と通称言われてるんですけど、自治体の首長さんとか議員さんの疑惑とか、不祥事とかを真相究明するために作られることが多い地方議会の特別委員会なんですけれども、かなり強い調査権限がありまして、調査対象者を、証人として呼んで尋問することもできたり、記録を要求することもできるんですけど、例えばここで呼ばれた証人がですね、虚偽の証言をした場合は5年以下の禁錮刑、それから正当な理由がないのに証言を拒否した場合は6ヶ月以下の禁錮刑や10万以下の罰金などのですね、厳しい罰則規定がありますので、ここによって、真相解明を図ろうというふうなことになっています。内部告発の内容はこれまで、明らかになった中だと、その事実と合致するものっていうのは含まれてたんですかね。はい、
一番最初斉藤知事は嘘800って言って全部否定してたんですけども、実はですねこの文書の中には、まあ、知事がまあおねだりをして、誰かいろんな人から物をもらってたんじゃないかっていう疑惑がありまして、そこについて、ある業者さんからまあコーヒーメーカーを受け取ったっていう文書の中にありました。で知事はこれは受け取ってないって否定しているんですけれども、実は知事の部下の担当部長がコーヒーメーカーを一時受け取っていたということが分かりまして、じゃあ文書全体も実は本当の部分が含まれているんじゃないかっていうふうに今見られています。それからの元局長さんも亡くなられたんですけれども、実はあの音声データっていうものをあの残してまして、これをあのご遺族に預けてたんですけれども、それの中にはですね、これ2年前に県の西部であったその町長さんとか知事との会合の中の音声データだったんですけど、知事の方が、あ、そのワインまだ飲んでないんで、折を見てお願いしますみたいなことを言っていて、これが、まあ、おねだりじゃなかったんですかと。で知事は実際ワインを受け取ってたということを認めているので、まあ、ここについてもちょっと批判が今あるという状態です。ただまあ、あの実際その内部告発された元局長さんがまあ亡くなってしまった以上は、これ以上その疑惑を解明するっていうのは難しくなるんじゃないのかなと思うんですけど、どうですか。はい、あの県議会の中にはやっぱり告発者が亡くなってしまったっていうことで疑惑の解明が遠のいたのではないかと見てる人もいます。ただ今現状としては百条委員会の中に先ほどの音声データ、それから元局長さんは陳述書といってその疑惑を書いた告発文書について詳しく説明した文書も残されています。それから百条委員会の方ではこれからあの斉藤知事とか、副知事とか、それから県の職員含めて最大50人ぐらいをですね証人として尋問しようとしています。こういった残された文書や音声、それからいろんな人の証言などで事実を明らかにしようというふうに今議会は動いているという状態です。陳述書って何が書かれてたんですか。本当は、元局長は百条委員会に7月に証人として呼ばれる予定で日程も決まっていました。その、直前に亡くなられてしまったのでですが、その証人尋問の際にこう聞かれたらこう答えようと、いわゆる Q&A のようなものを残されていて、それを見ればこの文書はこういう意図で書いたっていうものがある程度わかるというものになっています。百条委員会 の, あの進行というのは今後どういうふうに進んでいくんですかね、はい、調査ですかね、はい、文書の中には7つの疑惑があるんですけれども、その中でも特にその知事のパワハラ、それから、おねだりして贈答費をもらってたのではないかとかいう、まあ、大体4つぐらいの項目に分けて、それぞれ証人を尋問して、調査をしようとしているんですけど、証人尋問は8月の下旬からスタートして最終的には12月には百条委員会としての結論を出そうという今スケジュールになっています。